ノルンにお前はここだと聞いてきた。紐ができたぞ。グレイプニルと名付けた。傷の話をぜひ聞きたいものだ。次の機会にな。よく仕上げた。獣を縛るときは端をしっかりと結べ、紐は必要に応じて自在に伸び縮みする。どこまで固く縛れる？奴は暴れるぞ。相手にかければかけただけ強い力で締め上げ痛みをもたらす。獣はやがて動けなくなるだろう。感謝する、イーバルディ。さあ行け。アースガルズを出ていいと。もうツケは帳消しだな。ああ、約束通りだ。感謝する、ハービー。お前が約束を覚えていると。これからどこへ行く？スバルト・アルフヘイムの山々の下、わしらの国だ。大地の恵みを掘り出すのが慣れ親しんだことだしな。いるのか？お前を見て安心したぞ。その目はどうした？大いなる力と引き換えだ。狼はこの辺りか？ああ、かなり成長したぞ。ずっと奴のそばにいたが、私には理解の及ばぬ悲しみに取りつかれていた。残念だがやむを得ない。悪い知らせを連れてくると最初から分かっていた。人懐こい狼だった。だが我らの不信と酷な仕打ちが
優しさと正気を奪い去ったのだ。せめて殺してやるのが情けか。そのような時期はとうに過ぎた。もはや我ら二人の力を合わせても奴にはかなわないかもしれない。おそらくは力を得てしまったのだ。不死の力を。ならば別の運命を与えよう。これは決して切れぬ紐だ。奴をこれでくくれ。枷のようなものだ。奴がつながれていることを魔法で示してくれる。それでアース神族も安寧を得るだろう。何、ただの印だ。哀れなフェンリルが傷つくことはない。フェンリルか。それは奴の名だ。ロキがお前にそう言ったのか。ああ、良い名だ。沼地に住む者の意だな。まさに今の境遇にふさわしい。フェンリル、いい知らせがあるぞ。興味はない。お前を大事に思う。だがアース神族は恐れているのだ。わかるか。お前はどんどん大きくなり続けている。そうなのか。一体何を恐れる必要があるのだ、我が友よ。ハービーが考え、ドワーフに作らせた紐がある。これでお前がどこにいても我らの知るところとなる。つけてくれ。ここに居場所を求めるならこれしかない。どうにも怪しい匂いがするぞ。つけられないか。ではヨトゥンヘイムへ帰れ。他に道はない。ロキの息子よ、お前を可愛がってきた。絆があるだろう。だから私を信じろ。王を信じる私を。口を開け。約束の証だ。これが嘘なら手をくれてやる。いいだろう。さあハービー。痛い。ハービー、嘘か。今しめを解け。沼地に住む者、ここにいろ。ここで殺してやる。嘘つきめ。血によって赤く染まる。
そして嵐の時代がやってくる。狼たちの時代が。お前はどこでこの予言の言葉を聞いた？再び来た。ハーリーはフェンリルと戦い、どこで聞いたと言っている。これは我が我に語る言葉。よほど霊暗の中、夢でお前の肉を食らう前に。
とどめだけはさせなかった。いかなる契りも破れん。波の者ならあの憎しみに屈したろう。悪い。他に方法があれば。他の道などない、ハービー。初めから決まっていた。何であろうと大きな代償を払ってくれたな。お前のためじゃない。情けをかけたぐらいで許されたと思うなよ、愚行の王名。いずれ貴様を殺すアース親族は一人残らず食い殺してやる。私の最後はお前にくれてやる。だがその時が来るまでは自由にさせてもらう。行こう、テュール。フレイヤに癒してもらわねば。恐れることを語りに。語りはしない。だが見せる。これから訪れる運命を。死者も生者も傲慢さではハービーにかなうまい。運命を変えられるなどと信じるとは。いくら手を尽くし、いくら抗おうとも、運命の意図の束縛は今も強い。さりとせ、この模様から一本の撚り糸はほつれを逃れる。そしてどこまでも織り込まれようとする。アース神族、万神族、皆滅びの時だ。大地が震え、太陽が死に、巨人の群れが大道をかっ歩し、炎の雨が降り注ぐ。そして巨大な狼フェンリルが血肉を貪る。だがお前たちは生き抜く術を見つけた。始めよう。死を欺く術を。生命の木より入れ、いずれ生命の木に帰る。精神と魂は遥か彼方の時代へ飛ばされる。そこでお前たちは生まれ変わる。続くものはない。特にロキは。これでいい。最後の時だ。私の命はまだあるようだ。